次に教育行政方針について伺います。いじめ防止についてです。本市では市長部局におけるいじめ体制の検討に入るわけですが、いじめ防止条例の制定に向けた組織体制の構築を早急に早めるべきであり、学校教育だけではなく、旭川市民一丸となっていじめの再発防止と撲滅に対する意識の醸成を高めていくべきだと考えております。今日は我が会派議員5人がピンクのマスクを着用し、ピンク色のマーカーを所持していじめ反対の意思表示を表しております。教育長もピンクのワイシャツを着ていらっしゃいます。ピンク色のマーク、いじめ反対の意思表示をしています。2007年カナダの学生2人から始まったいじめ反対運動です。世界中で様々な日に行われ、2012年国連は公式日を5月4日と宣言。カナダでは2月27日にピンクシャツデーを行っているそうです。ほんの一例としてです。教育現場はもちろん、旭川市民全体で市内各地域で取り組むことで、必ずやいじめのない旭川市に生まれ変われると確信いたします。市内の一部の学校でピンクシャツデーの活動を実施しているとも聞いております。ぜひ学校教育現場で取り入れてはいかがでしょうか。いじめ防止条例制定とともに、いじめ防止対策強化について今後何を進めていくのでしょうか。具体的なものがあればお示しください。はじめにいじめ防止についてであります。今後のいじめ防止対策につきましては、子どもの人権と尊厳を守るためさらなる強化を図っていくこととしており、現在重大事態の調査が進められている旭川市いじめ防止等対策委員会における再発防止に向けた提言はもとより、その提言を待つことなく取り組み強化のための検討を進めていく必要があると考えております。そのため過小いじめ防止条例を令和5年から施行できるよう取り組みを進めていくほか、北海道教育委員会からのいじめ防止対策を担当する管理職の迎え入れについて協議を進め、北海道教育委員会との連携を一層強化するとともに、旭川市いじめ防止基本方針の内容の見直しを行い、学校におけるいじめ対策や関係機関との連携体制の充実に努めるなど、いじめ防止対策の強化に取り組んでまいります。また議員からご紹介のありましたピンクシャツデーの取り組みについては、いじめ反対の意思を具体的な姿で示すものであり、こうした取り組みが地域社会に広がることで、いじめは絶対に許されないという意識が児童生徒のみならず市民に醸成され、いじめの未然防止につながるものと考えております。本市では令和2年度に旭川市中学校連盟との共催により実施した生活学習アクトサミットにおいて、新型コロナウイルス感染症の感染者への差別や偏見、いじめを許さないといった意思表示として、シトラス色のリボンを児童生徒が作り身につけるシトラスリボン運動に取り組んだところでありますが、いじめ防止の機運の醸成などの取り組みも含め、本市のいじめ対策について児童生徒や保護者、地域の方などからもご意見を伺いながら検討し、いじめの未然防止や早期発見、早期対応に向けた対策の強化に取り組んでまいります。